どうもおはようございます。クリニックのクリです。今回も動画を回していきたいと思います。まあ今ねおはようございますって言ったんですけども、もう今深夜2時半、全然おはようございますじゃなくてもう全然おやすみなさいなんですけども、はい、今回も後撮りで動画回していきたいと思います。今回僕が出た試合はオールスターナイトゲームズやったっけ、オールスターナイト実業学生対抗選手権大会みたいなやつです。はい、この大会がねどういう大会かって言いますと、まあ実業団の方から3名、大人の方から3名、大学生から3名の合計6人で、まあ、いろんな種目 100m とか 400m とか 400m ハードルとか、まあ、フィールド競技もあるんですけどの、まあ、得点をこう競い合って大人たちと勝負していくっていうのが実学対抗戦、まあ、オールスターナイトっていう大会です。で僕もね 400m ハードルと、男女混合リレーの、代表として学生代表として、まあ、選んでいただいたので神奈川の方に行って、出場してまいりました。はい、ということで、いつも恒例試合の前本当に思ってたことを嘘を偽りなく言っていくシリーズやっていきたいと思います。はい、いきます。はい、ということで、神奈川で行われるオールスターナイトの方に出場していきたいと思います。まあ2週間前の西日本インカレで50秒8で、先週の広島県選手権、まあ、練習がてらってたんですけど51秒6とね、少しこうちょっと不調が続いている中の試合で、まあ、緊張というか不安も少しあるんですけども、まあ、この1週間練習もしっかり詰めて調子も戻ってきたのでちょっとだけ自信はつきました。はい、まあ、オールスターナイトね、久々に大きい大会ということで、個人的に目標は49秒台、そして3位以内入賞したら賞金もらえるんで、3位以内この2つを、ね、目標に掲げたいと思います。まあ、僕日本選手権9位で予選を実施してしまって非常に悔しい思いして、まあ、そこからね少し間が空いたんですけども、久々のシニアの大会ということで、ちゃんと結果残して名前残して帰りたいなと思います。まあ、調子も、この大会が行われる3日前の 300m で33秒5という記録で自己ベストを出せれてて、まあ、スピード面では結構調子が上がってきてるのかなっていう感じなので、まあ、4パートうまく噛み合うか分かんないですけど、調子が戻ってきてるっていうのは事実です。はい、まあ、もしかしたらね今の調子のままいけばビリとかそういうのもあるかな、やんちゃるなかもしれないですけども、まあ、現状できる走り精一杯して49秒と3位内目標に頑張っていきたいと思います。はい、っていうことを正直思っておりました。ということで、クリニック初のオールスターナイト Vlog おやすみ。まあ、今回の遠征一人なんでね、めちゃくちゃ寂しいんですけど、まあ、こういう遠征もありということで一人の時間楽しんでいきたいと思います。名刺とここでいこうか。はい、まあ、陸上的な疲労というかもね、移動疲れとかもあるのでしっかりお湯入って疲労抜きたいと思います。めっちゃちょうどいい湯加減、よいしょ。いや、漏れるんかい。はい、ご飯もね食べ終わって、お風呂も入ってストレッチも終わったので、まあ、買い出し兼散歩しております。まあ、今年僕がね早くなった要因の一つにこれ散歩あると思ってて、まあ、やっぱ家でねゴロゴロするとやっぱこう携帯触っちゃったりとか、こう脳内反省会ができないんですけど、この散歩でぼーっと歩くことによってね、次の試合のレースプランであったり、まあ、練習のね反省とかができて、個人的にはすごい精神的にもリフレッシュできて脳内反省もできてっていうので、散歩はすごい貴重な時間で最近はよくするようにしてます。はい、まあ、今平塚のね南口っていう方の
街歩いてるんですけど、あの前はあの あそこが駅で、駅の向こう側のあの多分東口の方のホテルだったんですけど、そっちの方結構繁華街でね、あの夜でも賑わってていい感じだったんですけど、こっちはねあのびっくりするぐらい人がいなくて、なんかシャッター街というかちょっと怖さもあるんですけど、まあ散歩にちょうどいいかなっていう感じで、はい、風めっちゃ強いですけど散歩のんびりして飽きたら帰ります。はい、皆さん見てください、この角だったら見えるんですけど、 iPhone のカメラ割れてた。いつ？これもう1倍にしたらね、ほらもうモザイクかかるんですよ。 0.5 でしか撮れん。ガチショック。 YouTuber 引退やな。皆さん今までありがとうございました。はい、もうカメラ割れたん、ほんまにショックなんですけど、もう寝なきゃいけないので寝たいと思います。明日のレースはですね、5時、17時何分かスタートとかで、もう夕方スタートで、すごいまだ時間があるので、まあ明日もね、午前中のんびり過ごして1時ぐらいに競技場、確か集合やったんで、そこに向かいたいと思います。移動日か、おやすみか。マジでもう修理費用高いし、もうほんまに、おやすみ。ご飯も食べたんで、お風呂に浸かって、準備していきたいと、あっつ思います。はい、現在ね、軽くアップも済まして休憩がてら散歩しに、自然を感じに散歩しに来ました。いや、もうあのですね、ド緊張ですね、これは本当に。あの競技場内に本当に日本のねトップレベルの選手たちがたくさんいて、もうアップしながら、お、あの人や、お、あの人やみたいな感じになって、でも自分をね保てない。かい、もうめちゃめちゃね緊張してるんですけども、まあ僕先週ね広島県選手権この大会のために、まあ、練習に当てたので、今日はね結果出さないといけないんですよ。まあ、もう来ます。あの本当に 400m ハードルもトップ選手たちたくさん出てるので、その中で今自分がどれくらい戦えるかっていうので、ね、感じたい、知りたいまあと思います。はい、頑張ります。はい、ということで今回も実況していきたいと思います。オールスターナイト男子 400m ハードルスタートしました。はい、今回ですね、まあ、広島県選手権西日本インカレと、まあ、レースのまとめ方が下手だったので、しっかり後半も走りつつも前半攻めるという意識で走りました。まあ、自分なりには前半、まあ、関西インカレと同じぐらいのペースで走れて、まあ、バックストレートが追い風だったっていうのもあるんですけど、関西インカレの、ね、49秒台の時と同じぐらいのペースで走ることができて、かなり前半はいい走りができたかなと思います。確かにこの辺りで、あんまり差が開いてないな、トップとって感じて、まあ、ここで僕いつもギア上げるんですけど、軽くギア上げました。ハードリングもねかなり綺麗にできてて、この辺で3位狙えるかもって思って、まあ、でも欲を出さずに、ストライド意識でハードリング意識で走ったんですけど、意外とね大人たちがしぶとくて抜けるかなと思ったんですけど、なかなか背中が見えず最後抜くことができず、はい、ゴール。結果ですね、4位50秒0
という、ね、結果でした。はい、目標がですね49秒で、4位じゃない間違えた3位以内ということで、どちらも達成できず、いやちょっと少しね悔しい結果がだったんですけども、まあ、こういう久々のシニアの舞台で、まあ、セカンドベストに近いタイム出せれてある程度勝負もできたかなと思うので、まあ85点ぐらいかな、そんぐらいです。まあ、満足いってないんで、富士北陸だったり日本インカレというところで、ね、しっかりいいタイム出したいなと思います。それではブログの方に戻れ。これクリニックがある。